こんにちは、しおです。今日もスプラトゥーン3ヒーローモードやっていきます。どこまで行ったっけ。ちょっとね、前までぶっ通して撮ってたんだけど、そっから一回火を置いたので、どこまで、サイト4が終わったのかな。で、サイト5へ行くとこか。ちょっと、サイト4、5へ行く前に、オルタナログ見ようぜ。4。これかな ?3 は4だよね。うん、4だね。人類最後の日、オルタナに移り住んで長い年月が過ぎ、人類の数は少しずつ増えていった。老いた科学者たちはオルタナの社会を自分たちだけで支えることに限界を感じ、市民の中から特に能力が高いものを選んでオルタナの管理を一部任せることにした。また才能ある若者を教育し、自分たちの知識と技術を伝えるべく心血を注いだ。オルタナで生まれ育った若い世代の科学者たちは優秀で好奇心が強く、いつしか液晶が映し出す作り物ではない本物の空を望むようになった。若き科学者たちは汚染された地球を脱出して新天地を目指そうと、老科学者たちの反対を押し切ってロケットを建造し、ついに完成させる。しかし打ち上げの最終テストでブースターの試運転を行った際に、強力なエネルギーを浴びたオルタナ内壁の液晶が突如として暴走した。これにより一部の内壁が崩落し、居住区を直撃。復旧不可能にまでライフラインを破壊され、人類はあっけなく絶滅を迎えた。ほう。エネルギーを浴びたオルタナ内壁の液晶が突如として暴走した。イカちゃん？液晶にイカが使われたんだよね。ほうほうほう。それが何か関係あるんだろうか。じゃあひとまずエリア5へ行きましょう。エリア4まで、4までは調査完了にまでね、これ 100% になるまでやったので、もう心置きなくサイト5へ行きますね。行きましょうか。このパイプ長い。あの巨大ケバインク、近くで見ると迫力、うん、すごいね。ハリネズミみたい。ケバケバのトゲトゲやね。じゃあ人類、あ、違う、クマさんか。前クマさんがどうの言ってたよね。アスナのグリーンヒルズ。結構遠くまで来たね。あっちから他のサイトに行けそう。うん、そっちは行ったよね。うん、行った行った。潜水艦ある方だもんね。反対側にもパイプラインあるね。うん、あっちへ行かなきゃいけないんだね。おじいちゃんらしき反応はなしか。あ、なんか植物園みたいなのない？探検しつつ次のサイトにレッツゴー。オッケー。よし。はい。割と、こっち半分の方は開けましたね。一応あっちの通路というか、パイプまで繋がる道は全部開いたんで、まあ、何もせずに行けるんですけど、せっかくなんでね、夜間入っていきたいと思います。こっち側の、サイト4につながる方はまだ全然開けられてないんだけど、あんまりちょっと全部使っちゃうと、またどこにも入れなくなっちゃうのでね。ひとまず、見えてる夜間から行きましょうか。いやね、それは未来の邸宅の条件。よし、行くぜ。あ、そういえば、ヒーロー装備の、ヒーロー武器系をね、結構強化したので、割と。割と強いと思う、今。あ、バリアだ。あれって、どうなる？おー。鮭強いぜ。ナイスー。いいね。この調子でいこう。オッケー。これ乗っちゃっていいのかな。あ、ここまでか。なんか曲聴いてる。ビートタコスタンプだ。ウェーブ攻撃に。あー、曲聴いてるやつがウェーブスってしてくるんだ。オッケーオッケー。なるほどね。そういう違いがあるのね。壁を使って対処しよう。オッケー。
れ移動してくる。あ、移動してる。すごいすごいすごい。え、タコのやつのが高性能では？バリア。お、ビートとバリアが一緒に来る。なるほど。いいね。きっちり回収。サンゴはしっかり者。ありがとう。いくらいっぱい欲しいからね。これは上まで登ってこうよ。あ、危ない。オッケー。バリアが一個ずつについてる。律儀かな。これはこうして、あー、スピナーの人が。これでいいな。こうして、で、こう寄って、あいつまず倒しちゃいたいな。あ、お前ついてくんのか。オッケー。で、こいつ倒して、一回避けて、上行って、オッケー。せっかくだし、使ってもよかったけど。頑張ってる、シャケちゃん。あ、シャケちゃん。いや、これもう宇宙入っちゃおう。オッケー。ナイス。あ、待って、ヒーローシューターの時ってもしかしていろんなボム使えるのか。感じでクイックボムと追加してカーリングボムも追加して、ここのここかな、ここをくの字に開けた感じですね。はい、そんな感じです。次行きましょう。はい、裏側へのこだわり、それは豊かさの象徴。背中を狙ってゴールしましょう。盾持ちがいっぱいいるってことかな。あ、無料だ、やった。あー、そういうことか。あいつも背中だね。おスタンプ、うわー、いっぱいいる。あー、飛んでこれるんだ。オッケー。いっぱいいくらある。あ、やっぱそうだ、これコロボム使えるわ。オッケー。とてもちか、ボムか小ジャキくんで気を引き背中を打つ。オッケー。やった。ちょっと手前すぎたかなって思ったけど。あ、見るんだカーリング、知らなかった。カーリングあんな目で追うなんて。いっぱいいるね。これ小ジャケ、やべやべやべ。あ、ポコポコしちゃうのか。ここだけ復活してる。オッケー。お、広い。これはこう。あ、ビニールついてるこいつ。オッケー。バレてる？バレてない。
OK。いいね。ゴリ押しでいけるかなって思ったけど、あいつ無視してゴールしようとしたけどダメだったか。そう、オッケー。お、ミステリーファイル飛んだな。かわいい、あの写真。事例書、職または所属、新カラストンビ本部1第1部隊、発令事項、司令に任命し、33号、なんて読むんだ、なんとかを救する、当たり目、よしお。あ、当たり目司令から司令に任命された時のやつか。え、すごいいい写真じゃん。いいな。ほい、じゃあ、うわ、なんかすごい霧。霧と邸宅の甘美なるマリアージュ。ゴニーガロンと鮭。行こうか。すごい見にくいね、これね。この中を進んでいくのね。手探りで進んでいきましょう、みたいなこと書いてあったよね。ほい。危ない。タコスナイパー。みんなのセリフを読む前に終わらせてしまったわ。あれは？うわあ、危ない。あ、全部後ろ向いてる、後ろ向いてるね。視界も足場も悪いし、後ろ向きなタコは悪いし、取り巻きをつけてね、サンゴ。はい、あ、こっち前向いてた。あ、違う、丸みさ使っちゃおうかな。いや、逃げるんかい。これなんかいろいろいくらいっぱいありそうだな。あ、あるじゃん。ないわ。すごい、あ、すごい乗れる、これ乗っちゃおう。やったー。まあ、カーリングで行った方がいい。あ、カーリングとかないのか、これ。ヒーローシューターじゃないから。丸みさ、こっちで使うべきだったか。あ、丸みさ出た。出たけど、もうあと2なら使っていいな。使わんでいいな。あー危ない、あー危ない。オッケーオッケーオッケー。これ乗れるとじゃなさそうだね、これね。濡れないもんね。行こうか、先最終チェックポイント。なんか動いた音した。 What?ダイバーいた。他はこれなんだろう。どこ行けばいいんだ。あ、ちょ、こな網の奥や。こっちは、ああ、ある、やった。お、トルネード。てか、丸見さしまった。倒せてなくない。一匹も倒せてなくない。まあいいけど。あ、また高台あるよ。オッケー、あれ乗ろうぜ。高いとこは乗りたくなっちゃう。やった。さっくんは登ってなかった。すごい。専用セリフあった。やったぜ。
確か向こうから通った。え、そういうこと。よし、え、ぐるっと一周。あー、同じ作りになってんのか。これイカニン効いてる？イカニン効いてないな。てかゴーニーガロンだから効いてないわ。やばい、ホタルちゃんのセリフあったのに。はい、次。曲がり角の数だけ驚きあり、散歩道も人生も打ち合いを制してゴールしましょう。はーい。カモンじゃねえや、クイボ？違う。はい、タコトルーパー。タコトルーパーより手具合。連射力があるよね、あの2本の足のやつ。いっぱいいる。これ着地でさ、着地私結局一回も使ってないんだよな。これ向こうからこっから登っていけそう。あ、ブルショット。イエーイ。あー、最後やれんかった。お酒くんが役に立ちそう。あー、やばいやばいやばい、上のやつが。 OK、 あとそっち、あいつは動かんやつか。なんもなさそう。こっちもなんもないね。 OK、 行こう。あれはウルトラショット。はい、あ、乗らんか。ここならいける。ここね。 OK、 アピロー。うわー死ぬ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 。次あの上か。あの上どうしようかな。小ジャケに行ってもらうか。オッケー、センキュー小ジャケ。この上に行くのかな。上行きそうだから先見よう。オッケー、行こう。頑張ろう。なんだ、なんか来る。いっぱいいるな。これさ、カーリングで突き落とせないかな。落とせねえか。痛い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 。こじゃけ、行ってこーい。ありがとう。お茶けじゃね、間違えた。カーリング投げたつもりだったわ。ナイス。ほい、次。水面に揺れる秘密をまとったその魅惑、ラインマーカーを使ってゴールしましょう。ラインマーカー、へえ、やってみよう。ラインマーカーってあんまり使ったことないな。こっから？こう？あ、なるほどね。あー、なるほどね。おもろい。ラインマーカー研修会だね。むず。
あ、いけたいけた。ちゃんとまっすぐ狙わないと。ここ、あ、しよしよしよし。あれはラインマーカーでこうやな。ラインマーカーって色も濡れてるのか、わかんねえな。あー、当たった部分に色出るんだ。あー、あれはさ、どうやんの。あ、2回で倒せるんだ。意外と意外と意外と。これは、あそこか。違う、こっからいけるのかな。あ、いけたいけた。おもろい。はいはいはい、くそ、はい、オッケー。これさ、届く。届いた。赤、はい。あ、届かないのかなあれ。あ、違う、なんか壁張ってるな。あ、こうか、こうか。いけたー。気持ちいい。気持ちいい。あれはあそこにバウンドさせるのかな。いけた。あ、よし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 。あっちか。やべ、いけたいけたいけた。楽しいんだけど、ラインマーカーのこれ。研修会。あれ、直接当てちゃってよかったんだよね、多分。こうね、楽しい。ちょい、あ、しゃしゃし。ボールだ、ほぼ使わん。え、ここどうなってるの。ここは、これはすごいすごい。あ、でんでん太鼓でやってる間にやるってこと。むず。これさ、今いけた。おお、え、待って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 。ピロピロに当てて、うわ、難しいなこれ。これあれだ、ここで待っちゃいけないんだ。じゃあここでこうして、こうして、こうして、ええ、こういったー。やるね、サンゴ、ありがとう。ここはラインマーカーでやって、うおー、なるほどね。こうね。ポン。オッケー。で、あっちいた。はい。オッケー。まだいるの？ふう。おー、落ちてった。あー、落ちてった。あ、違う。私が上がってんのか。イエーイ。楽しい。いやー、こういうギミック使ったやつ楽しいな。なんかサブとかさ、スペシャルの性能も知れて良いよね。ということで、今回はこの辺で終わろうと思います。次回は、サイト5、ん？ここサイト5だよね。サイト5を終わらせるぐらいまでいきたいな。一応、多分、
見えてるケバインク全部取ったっぽいので、あとはステージクリアするだけです。はい、お疲れ様でした。次回もよかったら見てください。じゃあねー。